ギャンブル、受験、自己啓発、スポーツ、あなたはこれらの共通点がわかりますか？そう、すべてに勝ち負けがついて回ります。そしてこれは現代に生きる私たちにとって、いや、農耕時代からずっと続く呪いです。勝負に勝てば金、名誉、自信、すべてを手に入れ、負ければ逆に経験以外のすべてを失ってしまう残酷な世界。私は一瞬考えました。僧侶になれば勝負から逃げられるのではないか、出家したら負けて嫌な思いをしなくて済むかもしれないと。しかしダメでした。僧侶になるためには自分の欲望を相手にさらに過酷な勝負をしなければならないんですから。皆さんこんにちは、ジャメブです。私たちは勝負からは逃げられない世界線で生きています。会社での営業成績、受験の合否はもとより、上司に企画承認を通せるか否か、ひいては朝6時に起きるという自分との約束ですら勝ち負けがついて回る。勝負からはどう頑張っても逃れることはできません。では発想を変えてみましょう。逃れられないならできるだけ多くの勝ちを積み上げる、その方がいいと思いませんか？今日は一手が勝敗を分ける将棋の世界において、25歳で当時史上初の7大タイトルを完全制覇し、将棋界で初めて国民栄誉賞を受賞した羽生善治氏の著書決断力を参考に、勝負に勝つ確率を上げる7個の考えを紹介します。動画を見るメリットは至ってシンプル。これから紹介する7個の思考習慣を取り入れることで勝率が上がります。そして勝つことができれば、それは自信になり、さらに勝ちを引き寄せられるようになるでしょう。すぐに始められる考え方ですので、途中で動画を閉じても後で見返せるよう、今のうちにチャンネル登録をお願いいたします。それでは本編へどうぞ。勝率を上げる方法1つ目、直感を信じろ。よく将棋のプロは100手先を読むと言われます。しかし羽生善治氏は著書の中で、実戦の盤面では10手先の局面すら想像できない、将棋ではこちらがどんなに研究していても相手は必ず考えていないことをやってくる、そう語っています。つまりごちゃごちゃ考えても結果はわからないということ。最後は直感を信じてみましょう。将棋では一つの局面ごとに80通りの指し手があると言いますが、経験から77個を消し3つに絞る、そしてその3つから1つを直感で選ぶというのが羽生流です。明確な理論や結論を得ながら指していくのではなく、その場その場でどのように対応するかを考え決断するんです。もちろん熟考すれば3通りの中から先を読むことはできるそうですが、プロは限られた時間の中で最良の手を打つ必要がある、ごちゃごちゃ考える余裕はないわけです。そしてこれは仕事でも同じです。3つくらいに選択肢を絞ったけれど、どれにするか足踏みをしている間に競合にアイデアを先行されたなんていうのはよくある話です。私もあれこれ考えている間に先を越され、自分も考えていたのにと苦虫を潰した経験は数えきれません。あなたも上司に企画を通すときは、直感を信じましたなどというとふざけんなと怒られるかもしれませんが、考えるのに時間をかけるくらいなら直感に任せて行動した方がいいと思いませんか？ちなみに直感に頼るイコール運頼みではありません。ほとんどの人は3つの選択肢があれば成功率は 33%、 そう考えるでしょう。しかしイスラエルテルアビブ大学の研究によると、直感の勝率は9割を超えるというデータもあります。研究ではコンピューター画面に数えきれないくらいのスピードで2つの数字が表示される、そしてどちらの表示回数が多かったのかという質問をするんです。結果はご想像の通りです。24回検証を行うと、21回はどちらが多く表示されたかを的確に答えることができたそう。また勝負師である羽生さん自身も著書の中で直感の勝率は7割を超えると語っていました。そう、直感はその場で偶然出てくるものではなく、脳がこれまでの経験で培った無意識の領域から最良の選択を選んだものなんです。考えてもダメな時は迷わず5秒で行動してみてください。勝率を上げる方法2つ目、相手に決定権を委ねろ。勝負の世界では自分で動かないイコールみっともない、ダサい、ネガティブ、そう思っている人もいるかもしれません。しかしこれは完全なる誤解です。特に相手がいる勝負に至っては、相手の出方を見てから判断しても遅くない場合があります。将棋では指し手が見えない、つまり良さそうだという手が一つもない場面がかなり多いそうなんですが、その状況で羽生さんは相手に選択を委ねるそう。つまり A という手と B という手が勝負を進める手だとしたら、あえて C という休み手を打つんです。そして相手に行動を起こさせ、複雑な盤面を作ってもらい、相手のミスから勝利を手繰り寄せるという発想です。相手の力を利用しているとでも言いましょうか。例えばボクシングでは相手のパンチに合わせてパンチを打ち返す、カウンターという手法は非常に有効な攻撃手段ですし、ディベートでも相手に先に話をさせ、その穴をついて話す側の方が有利に立ち回れたりします。実際ディベートが上手いひろゆきさんの立ち回りを見ていても、
最初はどうぞどうぞと言って相手に話題の進行を委ねることが多いです。そして現に彼は勝っている。あなたも勝ちたければ相手の行動を見てから選択するという手も頭に入れておきましょう。勝率を上げる方法3つ目、攻めまくる。いや、さっきと逆のこと言うてもうてるやん。そう思われるかもしれませんが、まあ気楽に聞いてください。物事には攻めるべきタイミングというものがあります。それは守ろう守ろうという心理が芽生えた時、私を含め多くの人は勝利を前にした瞬間、その勝ちが手元からこぼれ落ちないようにするため慎重になっていきます。将棋でも最後の詰めが見えた瞬間、ミスを恐れて消極的になる人は多いと言いますが、勝負の世界ではこれでよしと消極的になることが一番怖いんです。会社でも同じですよね。常に前進ではなく現状維持に甘んじているといつの間にか周囲に追い抜かれ後退が始まってしまいます。釣った鯛がすぐに変わらずとも時間が経てば腐っていくのと同じ原理です。スクラップ&ビルドという言葉をご存知でしょうか。建築や都市計画の分野で使われる言葉ですが、既存の価値観を破壊してこそ新しい価値は生まれるというもの。実際羽生善治氏も自分の将棋のスタイルにこだわるのではなく、若手やアマチュアのスタイルから学ぶ攻めの姿勢を大切にしているそうです。攻撃は最大の防御です。守りたいと思った時こそ攻めていきましょう。勝率を上げる方法4つ目、定石を疑え。囲碁も英語も勉強もそうですが、将棋にも定石と呼ばれる勝ち方のパターンが存在します。将棋を打ったことがある人はわかるかもしれませんが、矢倉という定石は今も対局の約3割で使われており、生み出した当初はプロ棋士がこぞって飛びついたそうです。まあ昔はそれで良かったかもしれません。しかし今や矢倉戦法は研究し尽くされ、ああその方ねと対処法も確立されてしまっている状況です。そしてこれは全てにおいて言うことができる。かつて当たり前だった CD はサブスクリプションの誕生により活躍の場を奪われ、タバコはかっこいいという価値観も今やもう絶滅危惧種です。つまりあなたが培ってきた既存の成功パターンも崩れるサイクルが早くなっているということ。今現在の勝ちパターン、価値観にとらわれるのはやめにしてください。ちなみに今の将棋の世界ではかつて邪道と呼ばれた戦法が主流になっているようですし、テレビ関係者にバカにされたプラットフォーム YouTube も今では70代も普通に見るメディアになりました。改めて言いましょう。今ある定石も数年後には必ず陳腐化します。このことを抑えた上で、誰もが怖くてできなかったこと、諦めて見過ごしていたことに目を向けてください。そこにはきっと勝機が埋まっていることでしょう。勝率を上げる方法5つ目、八面玲瓏を意識せよ。いや、なんやそれと思われた方もいるかもしれませんが、これは羽生善治氏がサインを色紙に書く際必ず書く言葉だそうです。意味はどの方面でも美しく透き通り、心に何のわだかまりもない様、つまり常に冷静であれということです。将棋の世界ではミスを顔に出した瞬間、相手は自身の有利を悟り、さらに勢いづいてしまいます。営業やポーカーもそうですよね。取引先に負の感情を見せたら相手に伝わり、あなたから商品を買うことに不安を覚えるかもしれない。またポーカーで感情を見せた瞬間、それは一巻の終わりを意味するでしょう。もし感情が乱されそうになった時は、落ち着いて深呼吸をしたり、自分を一つ上の視点から客観的に見るメタ認知を意識してみてください。落ち着ける言葉を心で唱えるのもいいでしょう。まあ冷静になるためのやり方は人それぞれです。今からでも遅くありません。もしあなたが感情的になりやすいという性格であるならば、それを制御する手段を学んでおきましょう。具体的な考え方法は概要欄にメタ思考の動画リンクを貼っておきますので、ぜひそちらもご参照いただけましたら幸いです。勝率を上げる方法6つ目、信用を勝ち取れ。さああなたは勝敗が決まる瞬間はいつだと考えますか。勝負の序盤でしょうか、あるいは終盤。確かにそれも正しいです。しかし大事なのは始まる前からの信用です。1996年、羽生氏が初めて七冠を達成した谷川浩司さんとの王将戦、彼は周囲の期待があったからこそ勝てたと本気で語っています。そう、力が拮抗している場合、声援雰囲気は勝負を分かつ鍵になるんです。勝負は対等な状況で行われると信じている人も多いですが、そんなことはありえません。スポーツでも仕事でもアウェイとホームでは緊張の取れ方が段違いですし、その日のコンディションによっても変わってくる。実際にこれは各球団のホーム球場とビジター球場での勝率を示した図ですが、どの球団もホーム球場の方が圧倒的に勝率が高いということはすでに証明されています。そう、周囲からの声援期待はあなたの力になるんです。勝利した人がインタビューで皆さんのおかげですというシーンがありますが、これは
ただの社交辞令ではない。ギリギリの勝負になればなるほど信用の有無、声援を送ってもらえるかどうかが戦う上でのファクターとなり、パワーを引き出す源になるということを戦う選手は理解しているんです。私も先日ハーフマラソンを完走したのですが、普段は5キロしか走っていないというのもあり、走りきれるか不安に思っていました。しかしこの10月、仲間の声援のおかげもあり、めちゃくちゃしんどかったですが、本当に21キロを走りきることができたんです。ポイントは、あなたが普段から頑張っている姿勢や気遣いを周囲に見せているかどうか。普段からあなたの行動に勇気をもらっている人たちは、きっとあなたの勝利を応援してくれることでしょう。明日から、いや今日からでも信用を積み上げることを意識してみてください。勝率を上げる方法7つ目、心理的優位を作れ。これから結構えぐいことを言いますので、心して聞いてください。もしあなたが勝利したければ、相手のことは心の中で見下してください。よく甲子園を見ていると、相手の胸を借りるつもりで戦いますなんていう監督がいますが、この言葉は戦う前から相手を高い位置に置くという握手です。これでは勝率を下げてしまうことになるでしょう。突然ですが、こちらの図は現日本野球機構に登録のある選手の誕生月別人数一覧です。何か気づくことはありませんか？そう、日本の学校の年度始めである4から6月の選手が多く、逆に10月以降は圧倒的に少ないということ。これは勝利者効果が関係していると言われています。勝利者効果とは、一度成功するとその後の挑戦でも成功しやすくなるという現象のことですが、これが最も起きやすいのが幼少期です。同じ学年でも、幼稚園から小学校低学年くらいまでは生まれつきで体格や気力にかなりの差が出てくるので、当然4月生まれが勝ちやすいというのは分かりますよね。しかし注目すべき点は、これは小学校の間だけではなく、大人になり体格差、知力差が埋まった後でも続いていくということ。先ほど4月から6月生まれのプロ野球選手が多いという事実は理解いただけたと思いますが、幼少期に勝ってきた自信は一生継続するんです。そう、一度勝ちの味を占めた人は、相手よりも自分は優れている、だからやればできる、楽しいというマインドセットを維持し続けるんです。つまり、心理的に相手よりも優位な立場に立つということは、それだけで勝利に直結するということなんです。あなたもまだ遅くはありません。まずは死ぬほど努力し、一生一生を積み上げてください。そうするうちに、あなたの心は自信を得て、余裕を作り、さらなる勝利を引き寄せることでしょう。さあ、ここまで勝利を勝ち取るために必要な7つの方法を話してきましたが、今日のまとめを見ていきましょう。勝率を上げる方法1つ目、直感を信じろ。2つ目、相手に決定権を委ねろ。3つ目、攻めろ。4つ目、定石を疑え。5つ目、八面玲珑を意識せよ。6つ目、信用を勝ち取れ。7つ目、心理的優位を作れ。最初にも言いました、この世界で生きる上で勝負を避けて通ることはできません。しかし、どうしても勝てない、昨日の自分にすら負けてしまう、これは誰しもが経験したことがあるはずです。そんな時こそ、自分をダメだと思うことはやめてください。勝つか負けるか、それは実力と運と勝ち方を知っているかどうかです。実力を身につけた後は、この動画を思い返し、もう一度自分を見つめる時間を作っていきましょう。いや、この際はっきり言いましょう。今回は目先の勝利を得るための考え方を話しましたが、目先の勝負には勝っても負けても構いません。長い目で見た勝利を追い求めてください。長い目で見た勝利とは、人生そのものを楽しむこと。最後に、これまでの話をぶち壊しましたが、これが私の破壊と創造です。また次回の動画でお会いいたしましょう。